いや結構タバコででも分取れるかもな。景気づけにタバコすいません。おおオッケーオッケーよいしょ無人島2日目、まず最初に起床したのは中卒チームドイタニ。まだ寝ている2人を起きろい。チャリンチャリンとトンカチを併用して叩き起こし、今日の作戦会議へと入るが、今日はどうしますか？あれなんだよあれ。支給品？めっちゃふざけてんの？めっちゃギリギリに立ってるよ。波打ち際ギリギリに放置された支給品へ。本日の支給品は船製作キット、発泡スチロールに浮き、加えて DIY セットと早く船を作れと言わんばかりの内容になっている。これ多分イカダとかそういうので使うやつじゃない？そうっすね。これ多分中身一緒だわ。ボックスに全く同じものが入っていることから1チーム1つずつということをかろうじて理解した中卒チームは1つボックスを持ち拠点へ。一方その頃、おはようございます。岩田が起床し寝ている2人を江戸時代の番頭さんスタイルで起床させる。その場に置かれてますよ、支給品が。あれか。設置場所に困惑しながらも支給品のもとへ。おお、すげえ。もう船を作れと。船製作キットにテンションの上がる高学歴チーム。するとカゴの中にドイタニのトンカチが。土井さん、あれ？土井さんは？これ。あるいらねえんだよ、そんなやつは。頭なんかかぶったっぽいわ。テンション低く。意味ねえじゃん、お前の。スタッフに支給品でトンカチを送りつけられる嫌がらせを受けていた。しかもお前のちょっとちっちゃくね。支給品の方がやや大きめだった。支給品を確保した両チームは本格的に船の製作へと動く。高学歴チームはイカダ製作のため資材集めに動く。この辺にしよっか。そうっすね。これ。OK です。あ、これ上、この辺いける？初日にある程度収集は済んでいたため1時間足らずで終了。いけんじゃない？これで板のっけて結んで浮きつけて、僕と西尾でも力仕事はここはやるんで。はい。OK です。じゃあ僕が飯やっちゃいます。やるか、西尾。 OK です。岩田、西尾がイカダ製作、飯野が火起こしや調理といった食の確保に分散することに。一方の中卒チームも加藤は釣りや貝拾いで食の確保、土井谷と須藤はそれぞれ別の角度から山の散策へ。資材を集め終えた高学歴チームは大学で建築を学ぶ岩田を筆頭にまずはイカダを設計することに。で結構調べてだったんだけど、まず今俺らが強いのはこの太い木が2本あるじゃん。丸太っすね。はい。これがまあこれね。おこれをこう骨組みにしてお。うん。こう平行に並べるの。はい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 。でこういうガリ勉小僧の専門的な説明を聞き流しているうちにこんな感じに乗っけて、これ全部紐で結べば、これはもういけますよ。おお。スマホという文明の利器と建築工学という知識が合わさりめちゃくちゃちゃんとした建築模型が完成してしまった。高学歴チームは今日中のイカダ完成を目標に制作に本格的に取り掛かる。高学歴チームが順調にイカダ製作に入る中釣りに精を出す加藤。しかしあまりの空腹に耐えかね。ああもうマジ腹減った。これいけたな。エビちゃんまずっ。魚の餌を食べ始めた。無人島到着以来草と魚の餌しか食べていない加藤だが、なんか重てえ。お釣れた。お釣れた釣れた釣れた。おいやった。魚が釣れ始めようやく加藤にも春の訪れが。
そして釣れた魚や採取した貝は、飯野さん、ちょっと魚釣れたんでまた来たね。焼いてもらっていいですか？じゃあ上がり1匹な。はい。魚1匹を焼いてもらう代わりに魚1匹を提供。そして持ち込み時に全く役に立たないと叩かれまくったタバコだが、岩田、須藤以外が喫煙者のため価値が高騰。焼き魚1匹はタバコ1本で交換。焼き貝3枚でタバコ1枚などと謎の貨幣制度が成立。イカダ製作チームは順調に制作を進める。これ乗っけちゃおうか。ナイス。おう、ピカピカしたから。ナイスえい。だ。おお。気をつけ。ある程度骨組みを完成させ、骨組みに板を敷き詰める作業へ。完全に DIY チャンネルと化す高学歴チーム。そしてその裏では、そこに落ちてるでかい浮きと交換しませんか？タバコ。まあいいよ。どうすか？まあいいよ。持ってけよ。あざっす。じゃあまたタバコ1本どうぞ。よし、じゃあまた。飯野が不要と判断した浮きをタバコ1本で勝手に売り飛ばし、闇取引で荒稼ぎしていた。その傍ら中卒チームも資材集めを終え、ようやくイカダの制作を始める。いいんじゃない？集まってきたんじゃないの？材料。とりあえず四角い形をコンセプトにガムテープで適当に巻きつける荒技で形を作る。そして20分足らずで、よし、でこことここも割とつけて、そうっすね、やるか。あとは板を巻きつければ完成というところまで作り終えるが、ここで大きな問題が。持ってきたぜ。待って置いてくぞ。いや持ってきますって。持ってきますから、ね、やねえよマジで。絶対持ってきますから。いけんじゃん。ほら大板に乗って、ここにカット乗って、これがここ乗ればいいじゃないですか。どうしてもチャリを持っていきたいという須藤の強い要望により、中卒チームにチャリが電撃加入し、事実上4人での渡航を余儀なくされることに。釣りをしていた加藤も合流し、イカダの最終チェックへ。なんか少なくねえの？あー、まあ確かに。なんか3人乗ったらなんか沈みそうじゃね？確かに言われてみれば。まさかここにチャリが乗ることを知る由もない加藤だが、本当に行くのかという疑問に揺れる3人。いやもう探してればさ、持ってんじゃん。あんな感じのやつがさ、多分まだ落ちてんじゃないの？もう少し補強をしようということで再び探索へ向かうが、この東大の資材のほとんどは初日に高学歴チームが確保してしまっているため、もうほとんどない。割と資材こうたくさんあれしたんですけど、全然落ちてないですね。なんで？全く持って初日にあいつら全部いったろ。正直まあもう逃げるから、あいつらの盗もう。盗んじゃうんすか？行っちゃおう。あろうことか窃盗を決意。その作戦とは、まず裏山の崖を須藤が登り、飯野の頭上へ。そして地面にロープを垂らす。釣り帰りを装った加藤がそのロープを浮きにくくりつけた後、飯野の気を引く。その隙に須藤が浮きを引き上げるというミッションインポッシブルみたいな作戦になってしまったが、やだじゃねえよ。なんでだよ。崖登るのやだじゃねえよ。怖いっすよこれ。いやお前完璧だぞ。大丈夫、絶対いけるわ。いや結構いやもうほぼだって80度ぐらいですよ。もうほぼ90度とか。いやお前ならいける。大丈夫。絶対いけるから。他人事なので崖を登れるという無茶苦茶理論を押し通す土井谷と加藤。挙句の果てには、お前でもあれだよ。歴史かこれ落下死だよ。どれかだよ。落ちて死ぬかだよ。出来しか落下しか究極の二択を迫られた須藤は、行くぞこっから落下死を選択。現在登り始めた橋の崖から森をかき分け、飯野の頭上に向かわなくてはならない。そんなこと知る由もなく、飯野は昼食の準備中。無茶苦茶な道中も持ち前の身体能力で進み続け、なんと飯野の頭上に到着してしまった。とりあえずロープ垂れ流しといて。オッケーこれでオッケーだ。ロープが垂らされたのを確認し、加藤が浮きと結びつける。
して加藤が飯野の元に近づき、こっちどうすか？こっち順調なんですけど、景気づけにタバコすいません。くれる。いいっすよ、あげますよ。どういうことっすか？困惑しながらもタバコをもらったその隙に須藤が一気に引き上げる。そして浮きの引き上げに成功。来たぞ来たぞ。お、マジ取れたわ。船の方持ってってそうだね。早速もう脱出の準備しよう。そうだね。行こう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 。高学歴チームは昼食休憩のため3人が合流。おお、すぐ焼けてんじゃん。食べていいの？いいよ。焼き魚と貝で昼食を済ませ、拠点にある浮きなどの材料を回収し作業に戻ろうとするが、浮きあれでしょ、なんかブルーシートのところとかじゃなくて、どこだっけ？あ、前置いた気がするんだよ。お前ずっといたでしょ。明らかに資材が減っていることに狼狽していると、使ってるやんあいつら。は？堂々と盗んだ浮きでイカダ製作をする中卒チームの姿が。いや、お前なんか交換したりしたお前。他の浮きもなくなったりしてさ、お前なんかタバコ吸ってたじゃん。西尾から追及を受けた飯野はついに闇取引を自白。お前な。いや、だからお前な。浮き1個でタバコ何本なの？普通のやつ、ちっちゃいやつで。いや1個っす。じゃあでかいのだったらお前。いやでかいのはマジでやってないわ。さすがに使うと思ってたから。完全に狼おじさんと化してしまったため信じてもらうことができず、中卒チームに事情聴取を行うことに。なんだよ。すいません、その浮き僕らなんで返してください。拾ったんだよ。バカ。拾った。拾ったんだよ。どこでやった？いやもうそこら辺にあった。あるわけねえだろ。あったんだよ。なんかもう証拠あんのかよ。そこら辺で拾ったって押し通そうとする無理がありすぎる攻めの姿勢。話が通じる相手ではないと判断し強引に奪い返そうとするが、まあまあな、そんなろくでもねえよ。そこ守んなってな。お前俺らなんだぞ。成人男性がガチで発泡スチロールを引っ張り合うひどい光景になってしまった。その後も一歩も引かない中卒チーム。呆れた高学歴チームがまたもや妥協し、浮き輪譲渡、海岸の中心に国境を引き、今後は許可なく立ち入ることは禁止ということで合意になった。完成しました。完成しましたね。完成しました。名付けて根性丸。中卒チームは強奪した浮きをつけ、制作時間30分の根性丸が完成。名前からして浮くとは思えないが、それ以前にも問題が。3人乗れなくね？そうだね。もう過去一人って感じだよね。だから。で、ここに捕まるか。バタ足系？ああ。新メンバーチャリのせいで一人がイカダの後方でバタ足というむちゃくちゃな布陣。そもそもオールがないことに疑問を抱いてほしいところだが、どうしても資源を先取りしたい中卒チームは渡航強行。拠点前の浜辺から 1km 離れた次の島を目指す。その姿を高学歴チームも見守る。絶対無理だな。かわいそうだわね。無理だと考えた。哀れだ。あ、いってらっしゃい。頑張れ。冷ややかな応援をもらいながらついに出発の時が。せーの、せーの、ちょっと待って。オッケーオッケー。祭りのような怒号とともに飛び出した中卒チーム。早速戦場に飛び乗ろうとするが、いけ、飛び乗れ。いけ。いや、死ぬんで。ちょっと待って。死ぬんで。救急品濡れるだろ。出港30秒足らずで根性丸沈没。新メンバーチャリが敵し、貴重品ボックスも流される大惨事に。ただの水難事故映像になってしまった。
全ての残骸を回収し、命からがらで浜辺に帰還。おいしゃにおいしゃに何やった。だから見てやがるだろけ。バカかよ。熊に手伝えよ。応援いらねえから。無人島生活初の渡航は沈没で幕を閉じた。反省点としては、はい、まず圧倒的に資材が足りてなかったわ。そうですね、もうちょっと足しましょう。で狭い、もうちょい人が乗れるぐらいのやっぱサイズちゃんと確保した方がいい。待ってください、狭いんじゃないですよ、あのチャリが悪いんですよチャリを乗せなければ3人いけました。だからこのチャリを踏まえてだから乗るってことな。4人分で計算しなきゃいけない。本当だよ。こいつも人と考えろこいつな。チャリで行けもう。中卒チームは設計ミス、資材不足、そしてオールがなかったという盲点に気づき、根本的なイカダの立て直しを図り、再び資材集めとイカダ製作に動く。一方高学歴チームはイカダ沈没ショーを楽しんだ後、イカダ製作と食の確保へ戻る。ということで、どうですか今タフで。いやー、ちょっと見たんですこれすごいね、本当に。高学歴チームはイカダをほぼ完成。中卒チームのナンパ戦とは比べ物にならない出来のものを作り上げた。そして中卒チームに感づかれないようにこの夜に渡航テストを敢行する。結果は浅瀬すぎるのはさておき、イカダが浮いた状態で3人の乗船に成功。高学歴チームは明朝の出発を目指す。一方相変わらず暖を取る手段もなく、食事も満足にできない中卒チーム。チャリじゃなくてこたつ持ってくればよかったわ。お前こたつ持ってきても線つなげねえだろうげ。あーそっかどうやって持ってくんだよそもそも。あ、そっか。するとドイタリがマジでちょっとムカついてきたからマジでさ。あっちだけなんか暖かいのずるいな。あいつらが寝たタイミングでさ、バーナー盗む。本日2度目の窃盗を決意。もはや高学歴チーム vs 盗賊チームとなってしまったが、一方高学歴チームは明朝の出発のため早々と就寝。ああ、出ました。元気よく行きます。今じゃないですか。今じゃないですか。した。明かりが消えるのを確認し、30分ほど経過したタイミングで盗賊チームが動く。野生動物を観察する映像みたいになってしまったが、バーナーを見つけた中卒チームは猛ダッシュで出国。やった来たじゃん。あったけー。とりあえずざまみろあいつら。ざまみろ。これでも火もつけられねえな。なぜバレたらどうするのかがプランに組み込まれていないのかが謎だが、盗んだバーナーである程度暖を取り就寝した。いやー、ついにこの時が来ました。よいしょ。いや俺一人でも来る。